上を通っていってしまうな。光る塔ね、光るセーターね。セーター、うん、セーターか。行くぜー。来たことなかった。頑張って、もう一回。来たことなかった。頑張って、もう一回。収録しようね。OK。来たことなかった。北中グスク。こんにちは。こんにちは。8月22日水曜日、75回目の放送になります。今日はなんと光るとセーターでお送りする番組、来たことなかった北中グスク。なんと松村さんも、松村さんが今日はちょっとね、はい、あのお仕事ということで。そうですね、光ると大ピンチヒッターのセーターでよろしくお願いします。行こうと思います。はい、はい、この番組は水曜日の1時30分から30分間の放送をしております。北中グスクに関連する魅力的な人、物、こと、イベント等を紹介しており、土曜日は生放送フリーでお送りしております。またラジオを聞き逃した方にも、公式 Facebook にて番組の動画を配信中です。検索方法はカタカナで来たことなかった、漢字で北中グスク、グスクは白と書いてグスクと読みます。 Facebook ページでコメントかメールでメッセージをお待ちしております。メールアドレスはradio.kitanaka@、そして gmail.com、 スペルで radio.kitanaka@gmail.com です。おー、よくできました。よろしくお願いします。どんなすか、初こっち側パーソナリティ。緊張しますね、だいぶ緊張しますね。だけど元気よくやっていきたいと思います。よろしくお願いします。まあね、なんかちょっと収録上は生放送の前だから本当は一発目なんだけど、はいはい、土曜日の生放送が放送的にはね最初のセーターになるんだけど、はいはいはい、まあなのでこっちはちょっと慣れた感出してもらって。そうそうですね。いいですよ。はい、はい、で土曜日、先週土曜日の生放送から、うん、このジングル曲も変わってます。この確かに、うん、シャオロントゥーザスカイの、はいはいはい、シャオロンさん、わかります？わかります。遠山さんね。はい、遠山さん。遠山さんの、まあ、所属してるバンドのシャオロントゥーザスカイの、うんうん、ライカム少年っていう曲が最近リリースされたんですよ。ありがとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。おめでとう。ありがとうございます。俺シャオロンじゃないか。でこの遠山さんとたまたま先々月ぐらい、はいはいはい、実は新曲出すってばってちょっと居酒屋で会って、はいはいはい、じゃあその新曲ちょっと俺たちラジオやってるから、うん、ラジオに使わせてくださいよって、はいはいはい、もう軽いノリで行ったところ、はいはいはい、はい、なんと遠山の兄ちゃん、お、あ、いいよ使って。軽でも優しいね。そうですね、いつも、はい、この時デモの音楽を持ってて携帯に、うんうん、こんな曲ってばーって聞かせてもらって、はいはい、もうすぐなんだった、ボイスレコーダー、はいはい、iPhone の、はいはい、あれですぐ録音してから、おうおう、もうこれ使っていいねってもう絶対話さんくて、はいはいはい、でもそしたら、いやこんなちょっと雑なのはダメだから、うん、ちゃんとレコーディングしたものをあげるよって言ってくれて、すごい、それがこれなの。すごい優しい、優しい先輩、とことん優しいですね、遠山の兄ちゃんね。ありがとうございます、はい、じゃあこれから使わせていただきますので、シャオロントゥーザスカイもよろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあもう早速ゲストさん今日も来ててですね、はい、Facebook、YouTube 見てる方はもうお気づきであると思うんですけど、はい、なんと今回で3回目の登場。出過ぎだろ。セーターより慣れてるかもしれない。変わろうか。
はい、ということでゲストいらしております。こんにちは。こんにちは。こんにちは。じゃあ3回目の自己紹介を面白くお願いします。はい、はい、皆さんこんにちは。3回目です。北中城村の喜舎場村から参りました。村人の日賀成隆と申します。よろしくお願いします。はい、お願いします。さあ成隆さんね、もう3回目というとこの最初が、はい、実は僕たち喜舎場青年会で大きなプロジェクト始めるんだっていうので始めてきて、その時もうデージ緊張して何喋ってるかわからんかったからちょうどここです、今の風景ですね。で2日目がいつだっけ、ちょっと前ね、行く前、行く前ですね。プロジェクト開始する前に1回来て、はいはい、じゃあもう実際この8月の何日から行きますよって言って、はいはいはい、で今日だから行く、プロジェクト始める、これから行きます、帰ってきました、だから、うんうんうん、まあなんかトークスキルはやっぱ上がってるはずね。そうですよね、絶対確実に僕よりはあると思っていいですよね。ここトラウマなりそうです。この景色ちょっと不安になってきました。はい、はい、でまたこの、うんうん、まあ僕たち3人ね青年会つながりでもあるし ね、うん、ね、前から知れた仲なんですけど、はいはい、じゃあ改めてこの喜舎場がもう行ったプロジェクトの日程とかをちょっと、はい、じゃあ成隆さんからお願いします。よろしくお願いします。はい、ですね、今年の喜舎場青年会はですね、1月ですね、うん、1月から、正式に、動き始めまして、今年の夏ですね、8月、去った8月4日5日6日と土日月とですね、東北の福島県新地町と宮城県南三陸で、また3日目は福島県の大熊町 と、エイサーを通して復興支援をしに行ってまいりました。はい、お、よくできました。噛みました。このルートね、聖太さん、はい、なんと僕たちも ね、 そうですよね、行ったことあるんですよね。2年前ですか、うん、東北エイサープロジェクトとして、ね、うんうん、発足して一度、うん、被災地の方にエイサー届いてますけれども、うん、このなんかやっぱ初めて行った時ってちょっとなんか緊張もあるし、うんうん、被災地ってどんなんだろうとかって思いでね、行って、で、うんうんうん、またあの小学校跡、はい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 、あの小学校跡とかみんな衝撃でね、うん、この集合写真撮ったと、うん、このみんなの表情ってね、なんかやっぱりそういう物々、うん、しい、なんか何か一人一人感じるものがある表情でしたよね、うんうんうん、実際この初めて、今回喜舎場青年会初めて行く人が多かったと思うんですけど、うんうんうん、みんななんかどんな感想あったりしますか。はい、今回僕ともう一人を含めて、全員が初めて、訪問させていただいたんですけれども、うんうんうん、まあそうですね、やっぱり高校生の子たちはですね、うんうん、同じ日本でもこんなに違うのかっていうところを今大勢ありましたし、で大人の方でもやっぱりこれは人事ではないねっていうところ で自分たちになった場合はどういったことができるんだろうっていうのは、もうバスの車内ではちょっと こういう会話が少しちらほら聞けましたね。はいはいはい。でまあちょっとみんな思うことはそれぞれあるということなんですけど、ちょっと僕たちね、うん、行く沖縄から、はい、トラブルあったじゃないですか。瀬戸さん、そうなんだ。これは、僕の同級生なんですけど、先ほどもちょっとお話の中で出たように、うん、やはり初めて行くし、現地のやっぱりね、人たちに失礼のないようにということで、服装も団体行動だしね。そうですね、服装も揃えて、はい、長ズボンと靴履いてきてくださいよって言ってるにもかかわらず、短パンとスリッパできたよね。あのポンコツね。あのポンコツ。そして家に帰して着替えさせてきたと思ったら、今度は財布を置いて帰ってきて。この最初履いてた短パンに財布と携帯入れてあるから、そのまま急いで脱いできたから、そうそうそう、もう忘れてきてる。そうそうそう、あのポンコツは何してるのか、今さっき皮膚科に言いましたけど、来る途中ね、来る途中見ましたけど、まさきね、もう名前言っちゃったまあいいでしょう、いいでしょうねえ。でこんなんで、まあ
行きの飛行機にはどうにか間に合って ね行くことできて、まあ、あっちにも、まあ、少多少のトラブルはあったりしたんだけど、まあ、それは臨機応変に、うん、っていうので流せたんだけど、うん、今回記者場青年会トラブルとかなかったですか？青年会あるある青年会トラブル。あ、はい、今回ですね、ちょっとハードなスケジュールになっているんですけど、うん、まず出発が朝方ではなくてまさかの夜中夏はなんか夜中の便があるみたいで深夜っていうんですかね、2時夜中ですね、日またいでの2時40分発那覇空港発、縁起っていうか牛蜜時になんか怖いですよね。で一応公民館にはちょうど深夜0時に集合して、うん、で前回僕も行った時のこの、はい、あの今教訓を生かして、はい、そうそう、はいはいはい、生徒さんの同級生のまさきまさきが二の舞にならないようにちょっと早めな集合時間で、全員荷物チェックから、うん、服装チェックと荷物チェックから入りまして、うん、なんと全員大丈夫、逆に多いぐらい荷物持ってみんな心配症だったの で、うん、もう特に問題なく、はい、ゆっくり、出発できて、うん、で空港にもちょっと余裕を持って到着することができ、うん、で飛行機も乗り遅れることなく、はい、定刻通り順調じゃないですか、うん、そうなんですよ、面白くないね、そう、ごめんなさい、ちょっと なんかあった方がね、やっぱりね、前回らしいっていうかね、それをネタにしようかなと思ったんですけど、自分もなかなかなかったですね、うん、普通にみんな綺麗にやってくれましたお利口なんですね、皆さんも、はい、ただですね、成田から羽田空港を到着して、そこからチャーターしてるバスで福島県に東北に向けて出発だったんですけれども、はい、飛行機は羽田空港定刻通り到着しまして、一旦トイレ休憩を挟んで、うん、バスに乗り込んだんですけれども、うん、まさかなんとバスを出発して首都高を走った瞬間一人の青年がすいません、お腹痛いです、大がしたいとこれまさか同級生じゃないよね、これはですね、せつの同級生、いや、じゃないです、じゃないか、よかった、危ない、はい、これは まさかの前会長で2年前も一緒にいた唯一の経験者数少ない経験者が今回2人しかいない経験者が、うん、その1人が、はい、まさかトラブルを引き起こすっていうはでバスにトイレついてたんですか？いや、もうバスついてるバスついてるバスもあるらしいんですけど、はいはいはい、やっぱりちょっとお金の金もあって、ね、ついてないバスで、はい、はいはい、移動したもので、うん、で乗ったばっかりでないよってバスの運転手も焦り始めて、うん、はいはい、でじゃあちょっとなるべく急ぎ目で行きましょうねって言った5分後に、うん、交通事故があり15キロの渋滞です、飛行です、ね、高速で まさかのハプニング、このハプニングは、まあ、本人はとっても本当に冷や汗かいてもう泣きそうな顔をしてたんですけどはいはい、はい、結局はもう、はい、耐えて一応耐え抜いて、これも耐えるのみ、もう耐えるのみで、ちょっと、まあ、お薬の力も借りて、はいはい、ストッパーくんっていうくんってあります、くん付け、くんかな、ちょっと俺もストッパーくんって聞こえたんですけど、ちょっとストッパーっていうこの薬が、この子からしたらストッパー様様だよ、うだ、ストッパー様だよ、そうそう、それ一日成人でも3錠しか使えないストッパー君を開始、はいはいはい、本土へ飛び立って開始もう本当に 2,30 分で2錠使残り1 スタートダッシュが早いマジか、でも備えて持ってきてた具合もすごいですね、偉いね、分かってたんですかね、うんうん、やっぱりこれは2年前の記憶そこはその以前に対策というかね、処理を済ませとけばいいのにって思うよそこまでするんだったら、ね、そのハプニングがあって、まあ、なんとかそれもクリアして、うん、はい、福島県の東北の方にめがけて僕たちは順調に、はい、ちょっと順調ではないですね、スタートしました、はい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 、でこの着いた時に、うん、実は生放送の時に、あ、そうです、ね、生電話したんですよ、生徒さん、あ、じゃあそうです、通算して4回した4回目の出演で、ね、でもそうですね、生電話は3分弱ぐらいですかね、3分もないぐらい、3分もないぐらいの、本当にどんなですか現地はとか、でじゃあ暑いですみたいな感じで、あ、じゃあちょっと生放送だからありがとうね、切ろうねって言ったら横から、はいはい、おー光るかーおーおー、それはまさかのまさかの現地の小泉さんっていう超熱い人がいて、はい、
それでお世話になりました、ね、この人ちょっと話思いがありすぎて、そうですよね、話がね、いやいや小泉さんいつもありがとうございます。今回もとっても助かりました。でも生放送だからごめんなさい、ちょっと一旦切りましょうね。生放送、ね、初の生放送やったんですけど、すごかったですね。どんなでした、この新地町での演舞は。でも本当にやっぱり暑かったですね。あ、この時ちょうど沖縄が避暑地って呼ばれるくらいで、この県外の方が暑いっていうのがあったんですけど、はい、何度ぐらいだったんですか。あ、ですね、僕たちが行った日はちょうど2度ぐらい下がって35度ぐらい。お、うん、それでもそれでも結構暑いですね、東北で。でまた風がない。ない。あらら、うん、得意の得意の風。山に囲まれてる。そうですね、まあ、盆地っていうんですかね、ちょっと、まあ、内陸本当に、はい、で暑かったんですが、そこはなんともう気合で倒して、かっこいい、はい、はい、皆さんと一体になってできたかなとは思います。天気には恵まれたっていうところですね。そうですね、はい、とっても晴天でしたね。、はい、本当に良、はい、かったと思います、はい、でまたこの新地のお祭りもなんと今年あのファイナルだったということで、みたいね、はい、僕もついてから知ったんですけども、終わりやるしかねえべがもう今回で終了、終了で、なんか次のお祭り、なんか次ステップアップする、そう、詳しくのはまだちょっと、あの、分からないんで、もしかしたら蝶の祭りに変わるかもしれない。そうですね、今まで多分青年の青年部のね、青年部の方々が頑張って、はいはい、あ、そうでしたよね、継続してたのを、うん、今度はまた蝶へとっていうことなのかなって、ちょっと詳しい情報はちょっとまだ分かってないんですけど、はい、ちょっと また様子を見ながら、はいはい、そうですね。で2日目は、2日目はまた朝出発して、今度は南県って言うんじゃない、ごめんなさい、宮城県です、宮城、どっちかって言ったら南県はこっちだけど、こっちこっち、時差ボケしてます。宮城県のですね、はい、南三陸町の宇多津という町へ、うん、はい、エイサー演舞をしに行きました、はいはいはい、まあ、その道中で三三商店街というところがあるんですけれども、うんうん、ちょっと防災調査がよくテレビでも流れてた防災調査、調査のところですね、はいはいはい、商店街が今頑張って本当にもう完成体というところで、もう全ての商店街施設が整って、はい、本当に綺麗になっていたんですけれども、はいはい、そこで2時ですね、お昼の2時にまずは演舞をして、うんうん、夜の6時半くらいですかね、うんうん、は歌津祭りの方へ、うん、2日目は、じゃあ2日目は2回演舞されて、そうですね、ダブルヘッダー、ダブルヘッダーで、はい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 、乗り切りました、うんうん、なんかそこではちょっとね天気が残念だったっていう。あ、そうなんですよ、1日目の天気が降っちゃった、1日目で天気の運は使い果たした。2日目はなかなかな大雨で雷も落ちる中、はいはい、ただやりきってきました。おー、すごい、はい、まあ行ったからにはね、うん、そうですね、やりきるっていうところでね、全員がやっぱ思いはもう一緒で、うんうん、やりましょうって、もう やるしかないだろうみたいな感じで、お、はい、これは屋外で、2日、そうで屋外です、どっちも屋外で、でも2日目ちょっとテントの中、テントがあったので、さすがにね、はい、テントの中が、うんうん、三三商店街はフードコートがテントになってますので、うん、はいはいはい、ちょっとテーブルと椅子を予約させてもらって、はいはい、このテントの中で、はい、させてもらいました。ただ夕方の夜の公演に関しては、はいはいはい、もう濡れながらぶちかましてきました、はい、これは両日やっぱり勉強も含めてるから講演会も入れてもらいながら、そうですね、はい、どちらもそうですね、初日目の、新地の方も、うん、はい、A さん演舞終わって、はい、でちょっとシャワーとかちょっと汗を流して、うん、で、はい、勉強会30分ちょっと時間がなかったら30分、初日目は30分で、うん、はい、で2日目も三三商店街の、はいはい、館長さん、はい、安倍館長さんにちょっと協力いただいて、はい、当時の様子だったりで、三三商店街がここまで来る流れだったりで、うん、でこれからのことっていうところで、うん、少し勉強させてもらいました、うん、はい、この2年前の東北プロジェクトの時にはこの南三陸で一旦終わりだったじゃないですか、うん、でもそっから帰りますだったんだけど、キシャバプロジェクトはこの先もあるんですよね。そうです、第2弾ということで、やっぱり3日目が第2弾はやっぱりもうバージョンアップだいぶしてますね。はい、はい、3日目帰る直前までエイサーを踊ってきてます。合計何回踊ったの？
合計4回ですかね、4回公演、はい、やるしかねベッドサンサン商店街と歌津祭り と、大熊町の大熊、はい、役庁舎前で、うん、はい、うーん、この大熊も結構ね北中グスクとひまわりの縁でつながっていて、ひまわり庁舎がオープン、いや来年になんか新庁舎、落成式があるらしいんですけれども、ちょっとまあ来年ではなくて今年ちょっとこの来たきっかけでね、うん、はいはい、せっかくだから回ってくださいと、まあ工事の安全も祈願しながら、そうですね、うんうん、なんかねこの大熊町って結構もうなん校舎のとかの関係で立ち入り禁止になった区域なんで、はいはい、そうですね、まあまあ、よくテレビでずっとやってた、なってました第一原発ですね、うんうん、危険区域内ではあるんですけれども、はいはいはい、まあ、この庁舎のところは、まあ、ちょっとそこを外れたところでは、はいはい、いわき市出張所っていうんですかね、うん、正式名称とあれなんですけれども、でそこの方で、まあ、仮設、すぐ後ろに仮設住宅がまだありまして、そこで住んでる方々やその周りにもまた会社の方がいくつかあって、そこの方々がいらしてもらって、うん、うん、総勢50名から100名ぐらいの方々が見てくれてます、うん、自分たちも結構朝まさかの朝10時半に踊るっていう、うん、月曜日だよね、月曜日です、平日にもかかわらず、はい、結構たくさんいらしてくれてて、町役場職員以外の、まあ、住民の方々だったりとかっていうところがたくさんいらして、うんうん、この3日間通しての現地の皆さんの反応っていうのは、うん、気になるね、うん、どんだったのかなってやっぱりですね、沖縄の伝統芸能はすごいと思います、うん、この会場、まあ、そのいる人々を巻き込めるなんか魅力があるのか、うんうん、力があるのか、それは僕たちもまた改めて痛感もしましたね。なので皆さん笑顔になって、うん、あったかく話してくれてとかっていろいろ本当に交流もさせていただきました、うん、はい、確かに2年前行った時も歌つ祭りでは、うん、なぜか観客の方から指笛が聞こえてくるっていう、ね、なんかこのハイヤイヤサさも全国版になってね、なんかみんなから掛け声ももらったり、あれ初めて来た、ん、来たことあるかなみたいな来たことなかったみたいないいな、ね、上手になってきたで、まあね、あっちの僕たちの時はこの南三陸でスペシャルゲストとね、うん、コラボしながら、ね、あ、そうでしたね、いい思い出になった、はいはい、回だったんですけど、ね、なんか、うん、今回はどんなでした、今回このに、あ、まあ、宮城県の方ですよね、うん、夏祭りさん、まあ、2年前はスペシャルゲストでビギンさんがいらしてたんですけど、うん、はい、まあ、今回は、ちょっとスケジュールの都合上がちょっと難しかったっていうところで、僕たち沖縄から僕たち青年会だったんですけれども、うん、でももうあちらの現地の中学生が三振の、バンドではないですね、三振サークルみたいな、はいはいはい、その子たちがビギンの歌を歌ってくれて、その後に僕たち記者場青年会でバトンタッチっていう、この中、はいはい、本当にね、とってもあったかく沖縄で迎えてもらって、で、うん、はい、もう本当にすごい勢いをこの若い中学生高校生の、はい、もらって、三振からもらって、僕たちで、僕たちもそのまたさらに パワフルにいかんとっていうところで気合を入れて、はい、演舞したところ、本当に大雨雷も途中なってるにもかかわらず、会場の皆さん誰も帰らないんですけど、そこがやっぱりなんか違うよねっていう、最後社内では誰一人帰るっていうのもいないよねとか、まあ、沖縄では帰っちゃいますよね、みんな、ね、なんか帰っていきそうなところなんだけど、もう全員が温かく迎えて、うん、はい、ね、もうこの記者場青年会もいい経験したと思うんだけど、はいはい、このプロジェクトに対してのなんか報告会とかも計画は、そうですね、うん、まあ、帰ってきて、まあ、結構もうすみません、経っているんですけれども、うん、また来週はお盆が、そうですね、ごめんなさい、今週ですね、うん、もうお盆シーズンなのでね、明日からお盆っていうところもあって、うん、でちょっとまあお盆終わって、うん、でまた9月は北中グスクソン青年エイサー祭りもあります、ね、ごめんなさい、僕が勝手にすいません、まあ、よろしくお願いしますなので、はい、まあ、ちょっとここの辺も終わってからすみません、うん、ゆっくりした時にしっかり報告会ができたらいいのかなと思ってはいます、はい、
はい、なのでまたそれも兼ねてさせていただきたいと思います、はいはい、じゃあもう鳴高さんそろそろやばい、もうあっという間の30分が経ちそうなんですけど、はい、最後にねこのプロジェクトに対して応援してくれた方とか、うん、はいはいはい、まあ、多数の現地の方に向けて一言お願いできますか。はい、まあ、1月から、はい、走り始めまして、本当にたくさんの、皆様とのつながりでその支援、寄付支援金のおかげで本当に僕たち大事な大事な経験をさせていただきました。で本当にありがとうございました。でまた現地の皆様とも温かい交流をさせていただいて、また本当に人と人とのつながりの大事さだったり、で本当に あのお金では買えないものがあるっていうのも学ばせていただきました。でこれを見て青年たちはまた次のステージっていうか、はい、また防災も意識も含めながら地域、活発に歩んでいきたいと思いますので、これからも北中城村をはじめ、記者バセネ会をはじめ、北中城村の青年を応援の方よろしくお願いします。ありがとうございました。立派に喋りました。はい、記者場青年会、比嘉鳴高さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。生徒さん、はい、記者場いいっすね。ねえ、あれこれマイク誰のほど、まあまあいいかいいか、はい、で、うん、さっき鳴高さんも言ってたんですけど、なんとね、もう明日、はい、明日からかな、そうなんですね、9本ね、道ジュネが北中グスク回っていくんですけど、そうですね、何ブラックぐらい道ジュネやってるかって青年会長分かりますか。まあそれは後ほど。そうですね、大体各地でやってます。音鳴ってます。やってますよ、鳴ってる方向へそうですね、それが道ジュネですよ、はい、ま、窓開けて鳴、ね、ってる方向に、うん、行ってください、行ってください、応援お願いします。まあね、道中ねの回ってるルートはちょっと邪魔してもらわないで。そうですね、ぜひ温かく見守っていただけたらなと思います。なんかちっちゃくなってる。じゃあ分かった、はいはい、もう夏じゃないですか、はいはい、青年エイサー祭りの PR お願いします。ああ、はい、9月の23日、2日、はい、23日、はい、土曜日が22日土曜日が、北中城村潮祭祭り、そして、青年沢祭りが23日ですね、決まりました。おありがとうございます。じゃあ瀬さん、もっと近くなったら今度は連合役員全員で、そうですね、ゲスト出演お邪魔していいですか。お願いしたいと思います、はい、ぜひぜひお願いしたいです。はい、じゃあもう今日はね、大城聖太さんをピンチヒッターに、そして4回目の出演の比嘉鳴高さんを迎えて、ベテラン来たことなかったお送りしました。はい、で明後日土曜日また生放送ありますので、ぜひお楽しみください。はい、本日もありがとうございました。ありがとうございます。